はい、こんにちは、僕です。ベンジェンス続きをやっていきましょう。前回ね、完膚なきまでにあのゴグマゴグにやられてしまったので、ちょっとあいつは一旦置いておきまして、新宿のね、この探索を進めていきたいと思いますね。今回は、周りをしっかりね、埋めていきたいと思いますね。戻った方がいい。少年、そちらへ向かう前に、早太郎の報告した場所を調べるべきではないか。ダメなんだ。先に目的地に行かないとダメなんですね。怒られてしまう。ゴグマ置いといて、ここにあるちょっとマガツカをやっつけてしまいたいかな。オッケー。何が出てくるかな。なんだこの組み合わせは。誰に何が効くか分かんないな。サキュバスはハマオン効くんじゃない。オッケー。マハンマオン。オッケー。あとは分かんないな。左の2体。もうちょっとおとなしく右からサキュバスからさっさと片付けていきますか。弱点を取ってね。トンボ蹴りは効くんだよね。で、ハマオン。マハラクカジャとかかけといた方がいいかな。いや、とりあえず攻撃しよう。で、マハタルンダをしましょうか。マハタルンダと、マハタルカジャをかけておきたいと思いますね。アタック。乙女の感触。何それ。MP 吸われましたね。 MP 吸われるな。乙女の感触ってそれって固有スキルなのかな。猛暑号の見たことないスキルですよね。 OK、 サキュバス倒しました。じゃあ左の2体は何弱点か分かんないんだよな。ジオは効くかな。あれ弱点じゃないの。トンボ蹴り。何弱点かな。適当にいろいろ試してみますけど、弱点が見つからないな。回復しといた方がいいかな。MP 吸われたんだよな。回復しとこう、念のため。ムードは？いや、弱点がわかんない。おとなしく。また完食されちゃった。いや、ガンガン吸われていくな。マガツ品も貯めてくるし。いや、弱点がわからん。アギ弱点か。ちょっと弱点取りますか。火炎の消費石で、避けられた。嘘。まずいって、マガツ品貯めてるんだよね、こいつ。まずい。なんとかなるか。2ターンだよね、どうせ。一旦トンボ蹴りしちゃおう。で、防ぎようがないもんな。何が効くかな。ジオ弱点か。タオだけでもガードしておけますか。回復してもな。マハラクカじゃしときますか。せめて。クリティカル取られますよね。会心波？いや、全然効かないや。キューマ。MP なくなってしまったんだが。いや、強雷はできるか。ジオ弱点ね。電撃の一石。ヨーコはジオダインが使えるの？いつの間にかジオダインとか覚えてるんだ。これで終わりかな。勝てました。よかった。そんなに強くなくて。技数3が手に入りましたね。いや、どうしよう。ちょっと一回帰りたいかな。どっかに、あれ待って、そこになんかクエストアイコンついてるの、見逃してました。これ誰だ？レギオン。よー、てめえ見ねえ顔だな。マジで、こんな悪魔は見たことがねえ。お前持ってるな。何を？
しらばっくれるな。山ほど脳みそがある俺様にはお見通し。てめえ、アイデンテディ持ってる？俺様似た顔がたくさん。つまり俺たち、アイデンテディがない。本当はみんなちょっとずつ顔違う。でも誰も見分けてくれねえ。なあ、てめえは俺たちの違い分かってくれるか？わかる。ひひひ、てめえ見る目ある。てめえの目力ならあいつらも見分けられる。そうだ、未満どもだよ。知ってたか？あいつらも同じような顔をしてるが、よーく見ると色々違う。俺様が未満を連続で見せる。てめえは俺様の言ったのと同じ未満を見つけろ。正解すればてめえは報酬、俺たちも満足、一石二鳥。俺だけのアイデンティティやっていきますか。いいね。じゃあ早速始めるぞ。なんだなんだなんだ。それじゃあ今から見せる未満の顔を覚えとけ。にっこりしてるね。にっこりしてる。スクショとか撮らなくていいかな。次に今から見せる未満の中から最初に見せたやつを探せ。あ、簡単じゃん。わかるわかる。左。これ簡単ですね。当たり。ここまでは小手差し止まりだ。なんだ小手差し止まりってどこ。それじゃあ次行くぞ。どんどん行こう。今から見せる未満の特徴、持ち物や体にも注目。うん。なんだ。体にも注目。ふんどし。大丈夫か。うん。さと次行こう。一番右だな。見づらいならメッセージウィンドウをオフにしてみろ。そんなことできるの？どうやってオフにできるの？いや、一番右だよね。メッセージウィンドウをオフにするって、あ、R1 か。R1 って書いてあった。その調子だ。そんじゃあ次行くぞ。どんどん行こう。出てきた順番にご注意だ。うん。うん。これが1番目？ 2 番目？え？ 2 番目と3番目何が違うの？わかんなかったんだけど。今のをよく覚えとけ。うん。2番目に出てきたら、あ、真ん中でしょ。真ん中。真ん中、2番目何があったか覚えてないけど、1番目と3番目を覚えてたからね。まだあるのかな？終わり？うおー、てめえの目力すげえ。2万どもも喜んでいる。ギュスターブでも君ほど正確に僕たちを見分けられないだろうね。なかなか楽しかったよ。よかった、クリアできた。トーマの雫。こういうサイドクエストもあるんですね、今作は。俺たち、もっと難しい問題も用意してる。気が向いたらまた遊んでおくれよ。まだ追加で受けられるの？未満と遊びに来たか、だって。ちょっと今はいいや。難易度上がってるのかな？ここにはラミアがいるな。巨大なカラス。ああ、たまに見るわね。あれは使い魔かもしれないわ。北東の方に飛んでいくのを見たわよ。行ってみたら？北東の方。あれ？あれ？シルキーがここにいる。あなただったの。驚かせないでちょうだい。私です。妖精の集落でお会いしたシルキーよ。あなたも見たのでしょ？妖精の集落のありさまを。私はたまたま薬草を取るために集落を離れていたから悲劇を免れたの。あの場に留まるのも恐ろしく、新宿へと逃げ延びはしたけど。あの光景を思い出すと身震いがしてしまって。あ、このシルキー無事だったんですね。あ、もう終わっ、ダメなのかと思ってた。んで、待って、そこにマガツロもあるんですよね。これはどこに通じてるんだ？上に行ってるな。あ、いや、入り口の最初の流血まで戻ってこれましたね。ちょうどいいや。回復していきましょうか。ついでなので、先ほどのカムイをね、
習得していきたいんですよね。仲間の技数、うん、と神の技数、技数系っていくつまであるんでしたっけ。あとは終わりじゃないでしょ、さすがに。うつせみ合体で新しいのを何か覚えていきますか。ん？これなんて読むんだ？神洗い。敵全体に大威力の万能属性攻撃。トラフーリ、ディアムリだ。いるかな？これ、ちょっと使ってみたいっちゃ使ってみたいんだけど。まあ、せっかくだからちょっと覚えさせてみましょうか。スキル枠もね、増えましたんで。神洗いね。とりあえずこれでいいかな。千変万化の写し紙。ちょっと新しい悪魔も作りたいところですけど、ちょっとそういうのはね、録画外でやろうかな。結構ね、動画、時間がすぐになくなってしまうんで、悪魔の裏庭は確認しておきたい。いいか。天使というと、善であるというイメージを持つかもしれないが、必ずしもそうとは限らない。天使たちが救うのは、あくまで彼らの規範に沿った者たちであり、従わねば排除するという冷酷さも持つ。味方となれば心強いが、敵として見ればあの組織力は非常に厄介なものだ。油断するな。今後何が敵になるかわからない。改めて気を引き締め、様々なケースを想定して備えよう。ああ、神格が上がった。いや、おとなしく魔力上げてこうかな。他には、魔界だけでなく、君たちの暮らす東京でも人が死亡になる事件が起こるとは。悪魔の信仰の件もある。東京での調査の間も油断は禁物だ。大丈夫だ。合一を解いている間も私は君を見守ると約束しよう。うむ、まだ何かある。少しいいか。あれこれなんて読むんでしたっけ。終終わりの決戦では敗北したものの、天使軍は決して無能ではない。それが証拠に、初めてルシファーが反乱を企てた時には、創造主と天使の軍勢が勝利しているのだ。そうなんだね。よし、じゃあまあちょうどいい感じに回復もできたというところで、さらに奥に向かっていきましょうかね。ね、こっちじゃねえんだな。そっちか。戻らなきゃいけないかな。どうせ、こっちの方行こうとしても止められるんじゃないかなって思うので。これってさ、マガツロで行く、ここから降りることってできんのかな？あ、いや、降りられないんだ、こっからは。ダメなんですね。それができたらショートカットになるなと思ったんだけど。ん、あれ？あれは、あれ何でしたっけ？ケルプ。あれケルプですよね。確かデビルサマナーのケルプが採用されてるんですよね、デザインとして。え、なんでケルプがいるんだ？戦うかな？どうする？この先が怪しいはずだけれど。あの天使たちからかなり危険な力を感じるわ。戦いは避けるのが賢明そうね。南の方から迂回できないか調べてみましょう。まあ、強行突破はできないんだ。南の方って、え、そっちまで行くの？それさっき止められた方向じゃない？こっちには行かない方がいいって、これダメなのかな？近づいたら。待って。あ、ダメなんだ。こっちの方、え、ここにもいるよ、パワーが。これはいけるのか？あなたたちは、もちろん悪魔でも、天使でもない存在ですね。あ、私はベテル日本支部の者です。この二人も友人で、決して怪しいものでは。この地は大天使直属の私たちが見張る土地。怪しき侵入者を許すわけにはいきません。大天使直属って、アブディエル直属ってこと？だから私たちは怪しいものじゃ。神の御名において侵入者には死を。戦うの？何なんだろう、ここの新宿の天使。
全然わからんな。ザンとムドが弱点か。どっちもないや。じゃあ、呪殺で、とりあえず、ウィークを取って倒していけますか。即死しました。簡単に倒せましたね。即死が通るのが助かるな。どうなっているの？天使たちが、こちらの言葉を全く聞いてくれないんだけど。タオ、ここでは天使は敵だと思った方がいい。そうね、そうしましょう。何が違うんだろう、他の天使と。あれ、こっちからは本当にそっちに行けるの？そんなに広いの、この新宿って。大丈夫かな。あ、ちょっと待って、ドアマースだ。ちょっと倒したいな。できれば仲間に入れたいんだけど、多分レベルが足りないんじゃないかな。ドアマースレベル40。あ、1レベル足りない。いや、ドアマースの弱点わかんないな。何が効くんでしょうか。あ、何にも分からずに倒してしまった。あ、レベル上がりましたね。じゃあ、ちょうどレベル40になったし、ちょっと仲間にしていきたいかな。せっかくなので、ちょっと悪魔会話していきたいかな。たくさんいるな。ちょっとリスク高いんだよな、たくさんいると。弱点は結局何なの？あ、衝撃弱点なのね。なるほど。ちょっと敵の数を減らしつつ、あれ？衝撃の消費石が一個もない。買わなきゃ。買い足さなきゃ。したら、悪魔は近づいてきた。睨みつける。あんたって弱虫だね。あ、帰っちゃった。ダメでした。アタックノートで倒そう。ダメでしたね。悪魔は不機嫌そうだ。そっとしておく。いや、声をかける。用があるなら早く言ってよ。笑ってくれ。わかったよ。笑うように努力してみる。あんたもボケっとしてないで、貢ぎ物を努力してよ。いけるか、これは。魔石。いいだろう。いいだろう、いいだろう。あんたの HP 超もらっとく。危ないな。お金か。まあ、これでいいんじゃない。私は、幼獣ドアマーズ。今後ともよろしく。ドアマーズ仲間にできましたね。念願のね。まあ、捕まえるよりも作った方が強いだろうけど、とりあえずね、仲間にしましたというところで。ん？あれ、あそこにもマガツカがあるな。あのマガツカも片付けておきたいところなんですけど。回復してあるよね。もう処方とドアマース、ドアマース動きが早くない？避けれたからいいんけどさ。なんだこの組み合わせ。千里の弱点がわからんぞ。とりあえず、消費石買ってくればよかった先に。衝撃の石でドアマースを狙っていけますか。あ、いや、衝撃の消費石なくなっちゃった。他に弱点ないんだもんな。千里って何が効くのか全然わかんないんだよな。うわ、困ったな。いや、おとなしく使うか、バンマのね、バンリのメガネ。あ、需要弱点なんだね。そしたらこっちを先に殴りますか。トンボ蹴り。で、強雷。で、どうしようかな。マハラクカじゃしておきますか。スクカじゃかけといた方がいい気もするけどね。で、サマーソルトだな。防御力を2段階下げる。リアムリタ。いきなりマガツヒ溜めてくるんだ。でも、まあ、防御力は下がったままならいいか。
電撃の筆跡して、ジオダインして、これで倒せるかな。トンボ蹴り。オッケーオッケー。で、ガードだな。あとはドアマウスをなんとかすれば終わりだから。まあ、勝てるでしょう。ムドンブロック。いいぞ。あれ、ジオンは効くのかな。オッケーオッケー。ハマは効かないからパスだな。で、アギダインは効く。オッケーオッケー。で、トンボ蹴りして、ほら、当たんないんだよな。避けるんだ。スピードが速いのかな。まあ、一旦だけなら、全然、競技じゃないから、いいでしょう。このまま倒していきたいところなんだけど、倒しきれそうにないな。あともう一旦か。ウィーク。あ、タオは無度弱点なのか。倒せました。よかった。縁の子と速さの子。ここでは、刹那の会話。あ、そういえばなんかね、会話系のカムイが欲しいような話してましたよね、そういえば。あれ、そのカムイはまだ手に入ってないのかな。でも待って、この全体的な広さがわかんないな。どんぐらい広いんだろう。広さの割に、いや、流血がまだ一つしかないんですよね。新しい流血どこにあるんですかね。いや、今のところ一つしかないですよね。この広さで。こんなに広いのに流血が一つしかない。そんなことあるかな。魔王マーラがこんなところにいるの。嘘。ちょっと待って、スピードが速い。ちょっと待って。嘘。マーラ様って何？普通にその辺にいるの？たどり着けた？誰だ？参ったの。どこもかしこも天使ばかりじゃ。あ、ザントマン。お主らも天使に困らされている口かね。私たち、さっきここに来たばかりで状況が分かっていないの。ここで何が起きているの？わしにもよくわからんのじゃ。天使がやけに殺気立っていての。カデシ島を知らないかと、近くの悪魔たちを問い詰めているようじゃ。カデシ島？もしかして、あ、カディシュのこと。そうそう、それじゃ。それで面倒ごとに巻き込まれぬよう、隠れ場所を探しているのじゃが。私たちも天使には困っているの。でも情報は助かったわ。ありがとう。よいよい。お主らも気をつけるんじゃぞ。なるほど。カディシュ、またその名前が出てきたわね。この辺りのダートでも何かをしようと企んでいるの。そういえば、あの女魔たちが狙っていたのは、人間が産む魔月日だったはず。そして使用家の犯人と思われるカラスは、このダートと人間界を行き来していた。あなたはどう思う？ジョマたちが使用家の犯人。カラスはジョマたちと関係がある。こっちかな。そうね。大きなカラスはジョマたちの化身か使い魔か、それで人々を使用に変えているのかも。魔月日を集めることで使用になるというのは聞いたことはないけれど、ジョマの特殊な魔術かもしれない。確かに。それなら天使たちがカディシュを探しているのも納得がいくね。断定はできないけれど、カディシュの動向にも注意しながら進みましょう。ちょっとその上にある宝箱取りたいけど、こっちからじゃ取れない。ちょっと、マーラ様やばくない？あ、ここから上に行けるんだな。こう登って、上のね、高架上を登っていければ、いいのかな。あれ、そろそろね、猛暑棒も仲間にできるんじゃないかな。結構猛暑棒レベル高いんだよね、本作ね。で、これは？物販鏡か。これだけでした。じゃあさらに、ちょっと念のためセーブしておこうかな。
どこでいつ戦いが始まるかわかんないから。一応ここが目的地なんですけどね。何があるんだ？あ、また天使がいる。侵入者を感知した。え、また戦うの？天使たちの救援要請も入っています。すぐに向かうぞ。ん？神の御名において侵入者に死を。ペペ島のことじゃないのか。誰か別の何かが侵入してきた。誰だ侵入者って。天使たちが侵入者と呼ぶってことは、私たちみたいな人間がいるの？もしくは天使も探しているというカディシュトゥが見つかったのかもしれない。どちらにしても天使たちの後を追った方が良さそうね。この先まっすぐ行けばいいのかな。全然何もわかんないんだけどさ。え、広いな。新宿ダート広いし、流血が全くないの何なんですかね。途中中継地点みたいなものがないから、引き返さなきゃいけないのはちょっとしんどくない？とりあえずちょっとね、流血をせめて探したいところ、あ、ありますね。そこの次の目的地の場所に新しい流血があります。ながらじゃ痛いな。嘘でしょ。怖えなこいつ。ちょっと万里のメガネ使っておこう。衝撃火炎か。衝撃使えないんですよ今。火炎を使うか。じゃあ秘石買っとかなきゃな。小秘石なら買えるけど、普通の秘石は売ってないんじゃないかな。物理は効くんだよね。高雷はダメか。大力の万能属性攻撃やってみましょうか。これ強いよな、全体攻撃だし。かっこいい。ヒット数も多いのかな。よし、やられる前にやれそうですね。よかった。連戦、新たな敵が現れた。連戦かよ。とりあえず殴って、ドアマースはどうしようもねえな。弱点が取れないや。だからこれもう一回やりますか。神洗い。 OKOK。 そしてハマ効かないんだもんな。殴るか。あとはアキダイン。あ、倒しきれた。よかった。敵がね、結構強いよね。油断してるとやられてしまうんで。まあいいや、とりあえずそこの流血を解放したいかな。先にイベントが始まっちゃうかな。あ、ヤクモがいる。ジョカと。あ、侵入者ってこの二人？返り討ちにされてるな、天使。なんでここにいるんだ？なんか喋ろうぜ。ほうほう、しばらく見ぬうちに知らぬ顔が増えたようじゃな。あなたはジョカ、そしてヤクモ将兵。じゃあ彼が議事堂の。貴様らもカディシュトゥを追ってここに来たのか。城の柱について調べている。魔界と東京の両方で人が塩に変わる現象が起きています。私たちはその原因を突き止めるためにここに来ました。あなたたちはどう思う？やはりカディシュトゥが絡んでいるのかしら。いいや、ジョマはあのような手段は好まない。あれは一種の見せしめだ。塩に変わったものを見れば、人間たちは頂上の存在に恐れをなす。そういう派手な演出を好む連中に覚えはないか。誰だ？神の警告を無視した人が塩の柱と化す。へえ。そんな伝承を聞いたことがある。
そうなの？それって…その犯人を突き止めたければ、ここにいる天使の親玉を探す。あ、わかっちゃった。大ガラスね。あ、なるほどね。お前たちも見ただろう。この地では、うん、ケルプと呼ばれる天使が移動を阻害している。俺なら力ずくで排除するが、周辺の天使を狩るという方法もある。奴は周辺の天使が減ると持ち場を離れることがあるからな。なるほど、増員を呼ぶために。そういうことだ。潮の柱を探るにしても、カディシュトゥを追うにしても、ケルプの守る先へ行かねば話にならん。あの、なぜ私たちに情報を？未来を憂うワコードたちを見て助力をしたいと思った。では納得できぬかの。私たちが目立つことであなたたちが動きやすくなるというのが本音でしょう。ならばそうとるがよい。それじゃあ私たちは天使を探しましょう。うん、上級天使の門を突破しろ。潮化の事件に天使が関与している可能性があるか。うん、君はこれがどういう意味だと考える？犯人は天使。天使が人を潮に変えたという伝承がある。あの話からしてその通りのことが起こったようだ。とはいえこれらは推測に過ぎない。うん、この先に進み上位の天使に会えば全ての事実が明らかになるだろう。気を引き締めていくとしよう。これ誰か分かっちゃいましたよ。この先に複数の天使の反応を感知した。そこを目指すとしよう。大天使大ガラスときたら、この本作ね、ベンジェンスになって新たに追加された天使がいるんですよね。忘れてましたよ、すっかり。これ出てくるんですね、ついに。というところで、一旦今回はね、この辺で終わりにしましょうか。ちょっと歌ってるな。ご視聴ありがとうございました。ではまた。